中日キャンプ、寒すぎて焚き火、バットを燃やしていることに反殺到。これ消防法に引っかからないの？毎年恒例やぞ。13度しかない模様。沖縄でも寒いとはなかなかな寒波やな。焼きおにぎりが食べたかった。バットかわいそう。折れたとはいえバット燃やすのはあかんやろ。自分たちの商売道具やろ。折れたバットって産業廃棄物になるのか？仕事で使ってるものだから参拝。名古屋球場のベンチ裏でスパイク燃やした外人誰だっけ？みんなの意見もコメントで教えてね。チャンネル登録よろしく。本当によろしく。